うわ鳥肌立つよ。それこそが出遅れてわけです。みんなと川辺に遊んだって、夏は内鍋様の持ったそのロースが溢れている。昔は懐かしいよ。秋になれば一気だと言って、あの崖下に突き落とに行くため、あそこで潜水艦E400、そして皆様ご存知の戦艦大和ですね。その大和が80年前この船で建造されましたが、その大和を作った建造がすることができまして、この船内に12の輸送タンクが搭載されております。はい、これからですね、これで全国の制御所と、陸海空の各自衛隊、これ当直のモンバーさんの方ですね。はい、でこちら後ろ見てください。はい、今自衛艦機ですね。この自衛艦機の真下がエンジンルームになっています。その両側に横一文字のこのね、排気競技型潜水艦が今日2隻お客さんの真後ろを今ご覧いただいております。はい、100年以上昔からここはですね、この桟橋には潜水艦、が止まっておりました。今日もね、これで、
大丈夫だったよ。